モイネロと激突、ソフトバンク止める。23日現在貯金19という圧倒的な強さを見せ、首位を突っ走るソフトバンクを止めるのはやはりこの男か。24日のソフトバンク戦に先発するロッテ佐々木朗希が序盤から160キロ剛球を連発することだろう。自分のピッチングを心がけながらチームの勝利のため初回から全力で投げていけたらと思います、と語った。モイネロもいい投手と対戦しているときは自分も1点もやれないと決意をにじませた。令和の怪物佐々木朗希が勝利し、ロッテの6連勝となるのか、防御率 1.53 と絶好調のモイネロが勝利し、ソフトバンクが貯金20となるのか。ソフトバンク打線全員好調だから怖いな。楽天から2日で33点取ったソフトバンク VS 令和の怪物、イケイケになってる高打線を止められるか。ロッテと日ハムには何とかソフトバンクに食らいついてもらいたい。ソフトバンク打線の勢いを消すのは佐々木朗希しかいない。最後まで見てくれてありがとうございます。チャンネル登録と高評価よろしくね。コメント待ってます。